半熟ヒーロー、ああ世界よ半熟なれ、復活。祝半熟ヒーロー、ああ世界よ半熟なれ、 iOS Android で2017年秋リリース決定。今日が俺たちの革命記念日だな、ダーリン。誰がダーリンだ。気持ち悪い。服を脱げ。お久しぶりの方も、初めましての方もこんにちは。俺は半熟ヒーローの主人公王子です。趣味は父の片身の車で野山を駆け回ることで。やっぱつれえわ。おいおいおい、ちょちょ、王子は王子だけど確かにお前その役じゃないだろ。ヒロインのお兄ちゃんとかやってたじゃん。そういうお前こそなんだよそれ。その格好マニアックすぎるだろ。と、私は半熟ヒーローの真の主人公、エッグモンスターのエッグマンだ。しかし20世紀に出たゲームが2017年にいきなり復活って言われてもさ、どんなゲームなんだ。説明しよう。リアルタイムシミュレーションロールプレイングゲームというね、まあ当時としては非常に珍しいジャンルのゲームで、簡単に言うと将軍に指示を出して、城を取り合う陣取り合戦のようなゲームです。あー確かあれだよな、最初に7人の主人公から1人を選ぶんだよね。1988年にファミリーコンピューターで出た初代半熟ヒーローを皮切りに、スーパーファミコンで出た今回移植をする半熟ヒーロー、ああ世界を半熟なれ、プレイステーション2に舞台を移した半熟ヒーロー対 3D、 今現在最後のナンバリングタイトルである半熟ヒーロー4、7人の半熟ヒーロー、任天堂 DS で出た外伝エッグモンスターヒーローと手広く出ていたのだ。いろんなとこでさ出てくる渡辺親子のねイベント、あれ見るの結構好きだったんだよ。前編コメディタッチでギャグやパロディを盛り込んだシナリオは非常に評判が良くてな、当時のスクエアとしてはな、新たな一面を見せたって。しかもさ全部クリアして終わりかと思ったら、まさか8人目ね。8人目出てきてびっくりしたよ。ちょっと待ちなさい君ね、さっきから何の話をしてるのかな。何って半熟ヒーローの話だろ。知力25かよ。ベヒーモス怖くなかったあれ。ギャーって、ね、開けた瞬間にキューブがね。やっぱりライブアライブじゃねえか。皆さんこんにちは。卵かけご飯を語る第1992回の今日は、卵さんとご飯さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では早速ですが、卵かけご飯の魅力はどんなところでしょうか、卵さん。そうですね、あの一点の曇りもない美しい球体にひびを入れて割るというのは、私自身としましては非常にその痛そうというのが正直な感想ですが、真っ白なご飯さんの上に乗る君の姿は。なるほどなるほど。ご飯さんはいかがでしょうか。はい、食品としてはすでに非常に完成度の高い私どもですが、そこに卵さんが加わることにより生み出される味のハーモニーは、お気に入りのクラシック。お二人ともありがとうございます。それでは次の質問です。卵かけご飯になれたらどんなことがしたいですか。おお、卵かけご飯になるということは割られるということですよね。パッカーン、パッカーンって大変ですよこれは。それはできればその浮かして羽ばたきたいですね。ご飯さんはいかがでしょうか。私もですね、上に乗られてこう混ぜられるというのは想像しただけで体がね。なるほどなるほど。残念ですがここでお時間が来てしまいました。本日のゲストは卵さんとご飯さんでした。お二人ともありがとうございました。ありがとうございました。それでは最後に卵さんとご飯さんに卵かけご飯になっていただきながらお別れです。また次回お会いしましょう。さようなら。ほら言った通りだ。もう上からぬるぬるしてんだこれ。中身が痛い。お箸がああ。半熟ヒーローがどんなゲームか分かってもらえたかな。半分違うゲームが混じってた。王子のせいでしょ。ところで冒頭からずっとかかっているこの BGM、 誰が作ったか知っているか。興味ないね。戻ってこい。ファイナルヘブン、じゃねえや、エッグチョップ。全然届いてないんだよね。冗談だって、もちろん知ってるって。あの有名な杉山浩一先生だろ。俺大好きだもん。ああその通りだ。一作目を遊んだ杉山先生がな、半熟ヒーローをとても気に入ってくれてな、今回移植する2作目のゲーム音楽を担当してくれたのだ。いやーマジですげーよなー。ねえ、なんでこの曲ばっかりループなの。他のも聞きたい。これはね、あれやあれや、いろいろあるんだよな。さしてくれ。さしてくれって話を終わらせる。お前みたいなやつがだいたいこう浮遊大陸でシャドウを見捨てるんだよ。あ、エンディングがなんか振り返る白黒の絵になるやつね。一人足りなくなるぞ。待ちなさい。え、ちゃんと美味しい魚をあげないとおじいちゃん死んじゃう。いや、あれね、かわいい一面あんじゃん。あのイベント好きよ。あれ生き残るって最初知らなくて。うん、
あの最初のプレイでシド死んじゃってさ。大体そうよね。うん、うん、あれ生き返った後なんかもらえるのかなと思ったら特に何もなくて。この話長くなるよ。立ちなさい。え、そうだ、戦闘システムについて説明してなかったな。あ、敵の城に攻めるか自分の城に攻められるか、フィールド上で将軍同士が遭遇するかで戦闘が始まるんだ。戦い方は至ってシンプル。将軍と兵士の白兵戦。ボタンを押すと攻撃力が上がるんだけど、下のスタミナゲージが徐々に減ってくんだよね。攻撃が当たるタイミングを見極めてボタンを連打することで戦闘を有利に進められるってわけだ。はい、注目。下のステータス画面のところに卵があるのがわかるか。あ、これ卵だったんだ。モモマンかと思ってた。ライバル懐かしいな、本当に。好きだから。この卵を使って戦うシステムこそが半熟ヒーローの最大の特徴。そう、エッグモンスターの召喚だ。うわ、エッグモンスターの召喚とは、卵を使ってエッグモンスターを呼び出し代わりに戦わせることができる。でもさ、この召喚ってさ、ファイナルファンタジーにもあるやつでしょ。え、まさかお前ついにやっちゃったわけだ。お前さん、お前さん、こっちです。ここにいますよ。やめ、それでも僕はやってない。そうじゃない。何を隠そう、この召喚というシステムは半熟ヒーローが作ったんだな。あのファイナルファンタジーに影響を与えていたお人だったなんて。いや、実はこのゲームすごいんですね。そうよ。そして今年の半熟ヒーローはゲームだけではないぞ。漫画の連載も始まるのだ。うわー、6月より漫画アップにて各週連載開始だ。今回のアプリリリースを皮切りに私たちの活躍の場が増えそうだな。今回ね、このアニメのためにキャラクターデザインも新しく作ったことだしね。このままアニメがシリーズ化で、なんかこう CM グッズ展開、あとプロレス。プロレス前にもやったな。お前が微妙な活躍をして負けたやつ。勝てよ。辛い過去をほじくり出してしまった。あとはそうだな、フル CG で映画化だ。大丈夫か、もう助けてくれないぞ。大丈夫だって、いけるって。今度いけるって。そしてもしかすると新作のゲームも。マジかよ、正気じゃねえな。聞いてないぞ。まあ、どこまで実現するかはあのゲームの売り上げ次第だがな。だからみんなでさ、秋頃なんでさ、チェックしてくれよな。あ、ちくしょー、金金金、騎士として恥ずかしくないのかお前ら。でもね、みんなゲーム買ってくれよ。そうじゃないとさ、もう活躍の場なくなっちゃうんだな。 おい、卵腐りかけてるぞ。なくなって、ほら、キックしたわけでもないのに鼻水出てるぞ。